にちは、よしです。今日はいい天気ですね。もう丹波も雪が降る心配がなくなったので、今日はタイヤ交換をしようと思います。スタッドレスから夏タイヤに交換します。で、このエアーインパクトレンチをちょっと手に入れましたので、これでタイヤ交換したいと思います。エアーインパクトレンチとかにここから空気を入れて、空気の力でこれが回っていうような工具になります。さあ、どんだけ楽になるかやってみます。まずは前からのこの工具で外してみたいと思います。はい、1本終わりました。次このタイヤをつけようと思います。なんかね、チューブレスタイヤ中でコロコロ音がするんですけど、大丈夫なんでしょうか。2本目終わりました。どうかな、早かったかな、楽やったかな。慣れが必要ですね。あと2本頑張ります。
交換終わりました。これ、まあ楽やったね。楽。汗もあんまかいてへんしね、楽でした。通訳してくれると思います。新しい相棒いい感じです。では。